はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。さあ、今日やっていきましょうというで、隕石の文化ということなんですけど、神技山、縁起絵巻ということになります。はい、こちら、神技山の霊剣団ということになります。まあ、霊力を持っているお坊さんのお話ということなんですね。はい、まあ、どういうことになってるかというね、こちらということです。はい、要約するとこんな感じです。はい、ということで、お坊さんがですね、こう霊力を使ってですね、お鉢をこう飛ばすわけですね。飯くれーっていうね。はい、まあ、こうお金持ちいるんですけど、やられるバーカっていうですね。そうすると、この、要するにこのお坊さんが霊力を使って、要するに、米蔵ごと、要するに、飛ばしてしまって、こうね、貧しい人々に分け与えるみたいなね、なんか腐ったエンドなんですけど、つまりこれはどういうことかっていうことなんですね。はい。飯くれという相手に対してはですね、働けバカ野郎と。まず、働けバカ野郎と。言わなきゃいけないですね。で、それでも要するに飯くれ飯くれっていうようなやつはもう要するにさっさと切り倒せということですね。はい、ということです。金は自分のためだけにあるね。はい、金は自分のためだけにあるということですね。はい、努力する者のためには金を払ってもですね、ただただ飯をくれというようなやつにですね、何があっても守り抜かなければなりません。はい、ということです。私のように煩悩の塊で生きていくことこそが、大事なんだと私は思ってます。それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。